こんにちは、望月です。今日は多くの方が感じている老後のお金の不安について、私が思うことをお話しします。どれだけ年金を調べても退職金を計算してもなぜか不安って消えませんよね。私の場合、その理由はとてもシンプルでした。自分の支出が見えていないこの一点だけで不安が大きく膨らんでしまう。収入は見えてるけど支出は感覚で捉えてる。この片目だけ空いてる状態が老後不安の正体なんです。今日は9月に開業したばかりのニューマン高輪に行ってみました。まずは28階へ。混んでます。まず人間って収入の話が本当に好きですよね。退職金を計算するときだけやけにテンションが上がる。年金の試算も控えめな数字でもなぜか安心した気になる。投資の利回りを見てると自分が急にリッチになった気がする。これはいい悪いじゃなく脳がプラスの情報を好むんです。気分が上向く方に反応しちゃう。だから収入の計算ばかり進めたくなるのはある意味正常な反応です。その一方で支出の方はどうでしょう。これは一気にテンションが落ちます。クレカの請求を見た瞬間、来月払うのかと知らんぷりしたくなる日もあるし、家計簿アプリを開こうとするとつい他の SNS を見てしまう。支出は言葉通りマイナスの情報なので脳が自然に避けようとするのではないでしょうか。これはもう本能みたいなもので責める必要はありません。さらに厄介なのが現役時代に身についた癖。散財しても給料で帳尻が合う。年末に少し使いすぎてもボーナスが助けてくれる。長年この感覚で生きてきたので支出の痛みを鈍く感じている。家計の見直しは後回しで旅行や週末の外食予約を優先しちゃう。現役のうちはそれでよかった。ただリタイア後はこの癖がそのまま不安になって帰ってきます。もう給料が補填してくれないからですね。ここで本質的な問題が出てきます。収入は数字で把握している。一方で支出は雰囲気で覚えている。このアンバランスこそが老後不安の大きな原因です。人は見えないものを必要以上に怖がる性質がある。支出が曖昧なままだと頭が勝手に不安を膨らませてしまうんです。私自身の話ですが、退職後の生活を考えるとき、ずっと収入のことばかり計算していました。退職金はこれくらい、年金はこのくらい、貯蓄はこう増える。一生懸命考えているのに
不安は全然減らなかった。理由は簡単で、支出の情報がスカスカだったからです。だいたいこれくらいかなという雑な把握。家計簿は妻がつけてると勝手に思っていた。これじゃあ不安が減るはずがありませんよね。土台がふわふわのまま過ごしていたようなものです。皆さんにぜひ試していただきたいのは、完璧な家計簿ではなく最初の一歩だけです。まずは1週間、買ったものと金額をスマホにメモするだけです。500円でも150円でも全部書く。これだけでも生活のパターンが急に見えてきます。いつものコーヒーチェーン代、1週間で使った自販機、コンビニで使ったお金、領収書のない定食代、さらにハードルを下げるなら1ヶ月の固定費だけでもいい。家賃、通信費、保険、光熱費、この4つが分かるだけでも老後不安の正体が見え始めます。最低限の生活コストが見えるからです。人は見えないものに不安を感じ、見えるものには冷静になれます。支出の見える化はこの霧を晴らす作業なんです。やってみると不安がすっと弱まるのを実感できるはずです。もし実感できなかったらごめんなさい。不安の正体は別にあるのでしょう。支出が見えるようになるといろんな判断が落ち着いてできます。再雇用を続けるのか、週に何日働くのか、あるいは貯蓄と投資でどれだけ持つのか。答えが出るのは収入ではなく支出を抑えた時です。支出という土台が見えると将来の景色がクリアになって、あ、こうやって暮らしていけばいいんだという感覚が出てきます。ここで老後不安は大きく減るんですね。もう一つ大事なのは家族の協力です。一緒に暮らしている家族の支出もお財布が同じなら、共有しておくと安心度が上がります。黒字が見えたら一緒に少し贅沢をして楽しむサイクルを作る。これができると節約が我慢ではなく生活の工夫になります。実はこういうちょっとした余裕の使い方こそ今はファイナンシャルウェルビーイングと呼ばれる考え方なんですね。お金をたくさん持つより使い方で心に余白が生まれる。うちも黒字が見えた月は翌月に必要な生活必需品を少し早めに買ったり、妻が喜ぶちょっといいシャンプーに変えたりしています。大げさな贅沢じゃなくても家にふわっと明るい空気が流れるんですよね。こういう小さな積み重ねが暮らしの安心感につながります。経験上ですが、リタイア後2年ぐらい経つと住民税や健康保険料が下がってきます。最初は不安でも
時間が味方してくれる部分もあるので、焦らずその時期を待てば大丈夫です。不安は誰にでもあります。大事なのは数字に振り回されるんじゃなくて、こちらから数字を見える化していくことです。支出が見えた瞬間、老後の景色はガラッと変わります。自分でコントロールしていける感覚が出てきて、まあなんとかなるかと思える心の余裕が生まれます。それに余った予算をどう使うかで暮らしの満足度が変わっていく。必要なものを前倒しで買うとか、家族が喜ぶちょっとしたものに回すとか、こういう小さな積み重ねが安心感にもつながるし、日々の暮らしも軽くしてくれるんですよね。人生は一度きり。いろいろ工夫しながら、時にはジタバタもしながら、楽しく老後を過ごしていきましょう。このチャンネルでは私のリアルなシニアライフを発信しています。ぜひチャンネル登録していただけると励みになります。経験談や感想などコメントもお待ちしています。いいねやコメント欄にハイプが出てきたら、ぜひ押して応援してください。それではまた来週お会いしましょう。